ックオフを前に降っていた雨も止みました。大阪なチーム創設以来初めて迎える AFC チャンピオンズリーグホーム開幕戦、アラムシャーとミッドフィルダー6番リルワンはシンガポール代表選手。 AFC チャンピオンズリーグ2011セレッソ大阪のアジアの頂点を目指す戦いが、そして今日は香川真司がこのゲームを見に来ています。中盤の位置まで引いてきてディフェンスを見せています。キム・ボギョン、さあチャンスになる。セレッソ、いいですよね、この奪い方は。倉田、キム・ボギョン、スペースに乾が走っている。その乾を使うペナルティーエリアの中、ファーサイドヘディングシュート決まった。セレッソ大阪、ピンパオンのヘディングシュート、見事に決まって先制ゴールを奪いました。マルチネスから、この時間帯はアルマインドネシアがボールをキープしている。オフサイドはない。シュートが来ます。助かりました。アルマインかけ始めたところで奪っておきたいセレッソですが、そうなんですよね、オフサイドはありません。アルマインドネシア、丸橋1対1の対応、ゴールキーパーキム・ジンヒョンが抑えます。10番のアルミデンから再びアラムシャー、クロスが入る。キーパーを抑えます。ちょっとこう嫌な流れになってますからね、気をつけたい。シュートが来ました。続行しています。これ左サイド空いてますよ、はい、空いている左サイドを使われた。セレッソピンチになる。シュートが来た。助かりました。前半の45分はコーナーキックが1本もありませんでした。クリアするセレッソ、もう一度クラスが上がってくる。ホイッスルが吹かれた。これはセレッソ大阪に PK が与えられてしまいました。今日の主審はイランのモーセンさん。日本対シリアであの川島にレッドカードを提示した主審です。ポジションにつきます。決められた。セレッソ同点に追いつかれました。これでゲームは振り出しになります。後半の5分、サイド川島にレッドカードを出した審判がこの ACL 日本戦のレフリングをする。これも何かの縁ですね。さあそしてクロスが上がる。足を滑らせている。シュートを出したくない。守った。左サイドバックの丸橋、低いボールスルーしてチャンスになる。キム・ボギョン左足詰めていく。ピンパオンですがゴールキーパー弾いている。まだ奪い返した。倉田左足ディフェンスに当たった。マルチネスシュート決まった。最後はピンパオン、ピンパオンが押し込んで2対1。セレッソ大阪勝ち越し成功。苦しんだセレッソ大阪がようやくここで2対1勝ち越し成功です。もうゴールに向かう速いボールでしたけど、ちょっと角度はここでマルチネスが競ってるんですよね。そしてピンパオン、ゴールキーパーの前でまさかですか、ボールを捉えています。いやー本当につま先ですね。非常にゴールに向かうキム・ボギョンが行く。シュートが来た。セット後のボールは相手ボールになる。オフサイドはない。キーパー出ている。森間が戻った。危なかった。セレッソ1人、ゴールキーパーキム・ジンヒョン倒れている。ゲームが続いている。ボールには2人がどうやって努力してるんですね、はい、チミながらも2対1。